はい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 、どうも、はい、どうも、どうもどうもです。皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは。今回ドラゴンクエストビルダーズ2をやっていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、今ね結構無理やりテンション上げてるんですが、4時間ぐらいのね裏作業を経て今この動画を撮っております。はい、前回ですね、友人のヨーダを踏まえて、実況生配信生放送をやらさせていただきました。見に来てくれた方、そしてチャットにコメントくれた方、本当にありがとうございました。ちょっとした裏話をするとですね、まあ、僕は PS4 でテレビ画面を見てゲームしていて、皆さんのチャットのコメントっていうのを僕のスマートフォンで見てるんですよ。でね、チャットからこうコメントがパッて来た瞬間っていうのが、まあ見ていてわかるんですけど、それをこうヨーダとかもね、いつみんなからチャット来るかなっていうのをこう何回も確認したりとかしてね、俺たちもそわそわしながらね、やってたんですが、見に来てくれた方たちがいてね、本当に楽しくできたかなと思います。またね、次回生放送生配信やるとき気兼ねなくね、チャットとかに参加してもらえれば嬉しいなと思います。コメントではね、いつも会ったことある人とかも初めてねチャット来てくれたりとか、別の方のね生配信で会った方が俺の生放送に来て、生放送生配信に来てくれた、方とかもいてね、すごい楽しくやれました。はい、まあ、こんなね、挨拶をしたあと、そのねすいません、ちょっと疲れて、なんか言葉が出てこない。ごめんね。まあ、とにかくね、見ていこうか。ね。前回からバージョンアップしました。ここら辺こんな感じになってるんですよね。まあ、ドラゴンクエストモンスターズ、テリーのワンダーランドの大樹の国から着想を得て、ヨーダと一緒にね、いそいそと作ってきたんですが、こんな風になっていまして、木はなるべく利用したくなかったんですけど、大樹の国って一番最下層木なんですよね。なのでこうやって木をいっぱい植えてあるんですけど、ちょっと暗いんで一度寝ますね。はい。でね、今この寝てる宿屋っていうのが、まあ、大樹の国にある星降りの祠っていう、なんかモンスター同士を配合させる場所があるんですけど、そこをちょっとね意識して作りました。こんな感じでなってます。広さがねやっぱり制限かかってるんで、そんな縛りの中でやったんだけど、まあ青を基調としてね、こんな風にね設置してみました。でね、あとはそうですね、この上かな、この上が隠し部屋になっていて、食事を取れると。ちょうど食事取ってますね。食事を取れるという風になっています。本当のことを言えば、この星降りの祠風の部屋は最下層にしたかったんですけど、最下層はもうすでにね、できちゃってるんですよね、僕の島。ちょっと横着してこっから登るけど、あ、落ちた。この下、まあ今まで使ってきたルートなんだけど、ここからつながって、ここの階段から1本でもう大樹の木っていう感じでね作りましたので、はい、見ていきます。ここを登ってね、じゃーん、はい、こういう石畳の部屋にしてるんですけども、まあここはね意味がちゃんとありまして、まあ側から見るとちゃんと土ブロックですから、こんな風になってるんですよ。これね、住人がもうやたらめったら食べ物をいろんな各地の収納箱に運んじゃうんで、まあ整頓しようということで、
こっちがもう作ってあるものかな。で、こっちが、まあ、食べられるけど素材のままだったり、まあ、単純に素材だったりってものをこっちにしまっています。うん、でここに収納箱セットしてるんで、今空だけど、たまになんかそーれとかよいしょとかって言って NPC がねまた運んでくれます。うん、そしてですね、まあ、こんな風になっていて、うん、まあ、こういう建物って、まあ、次の島とかで俺チャレンジしたいな、もうちょっと、うん、まあ、あくまでこれは試作品ってとこですかね。はい、はい、で皆さんここ見えますか、これ、じゃーん、中にねなんか宝がありそうな雰囲気でしょ。うん、そしてここを登って、前回の生配信の時に作った王様の部屋があるんだけど、はい、こうなってますね。ちょっと暗いかな。よし、で実はここからこの隠し部屋に来れるということになっています。はい、まあ、タイジの国のね王様はなんかねメダルおじさんみたいな感じで変装してるんですよ。まあ、それでいそいそと隠れてね隠し部屋に入るみたいなシチュエーションがあるんですけども、まあ、ちょっと感じは違うんだけれども、王様の隠した宝部屋みたいなイメージで今回ここを作りました。いや、このね宝これね本当に1個は最低でも欲しかったんだけど、とにかくコスパが高くてやばかった。普通に作ると9900個いるんで、まあ、ダイヤモンドと赤い宝石が何個か散らばって持ってたんで、うん、まあ、1000ポイントぐらいはそれでも9900ポイントよりはねお得で作ってはあるんだけど、やっぱねちょっとこれだけで限界でした。うん、まあ、その代わりなんか玉座なんてね意味もなく置いちゃってね、うん、やったりとかしてるんですけど、まあなんかこう豪華なね王様の隠し部屋っていう感じにはなれたかななんて風にも思います。僕内装作るの苦手なんで、まあ、この程度だけど勘弁してください。うん、でそしてですね、さらになんだけど、じゃーん、ここね葉っぱの中、木の一番上の中こんな風になっているんですよ。ここねちゃんとドリンクテーブルにしてあるんで住人が来てくれます、利用してくれるようにしました。うん、綺麗でしょ、こんな感じかな。いやー苦労した本当に。まあ、この葉っぱを取りに行くってところからスタートしての作業時間だったんで、もうしんどかったですよ本当に。まあ、アンドリューは邪魔してきますしね。うん、そしてですね、ちょっと飛び降りちゃいます。一応ねあそこら辺もつながってるんですよ。こっからねこうやって登って、こっちからこうしていってこうやって登っていくみたいな感じもできるという風になっていますね。はい、遠くから見てみます。はい、こうなってるんですよ。実はね高さ制限のせいで葉っぱが設置できなくなっちゃって、ちょっと平べったい感じになっちゃったんですよね。僕のイメージはもうちょっとこうふわっとさせるつもりだったんですけど、横に広げたところで上が上げれないんで、まあ、ああいう感じでもう妥協するしかないかな、みたいな、感じにしました。こう、生配信見てくれてた方ならわかると思うんですけど、パッてインスピレーション湧いたんですよね。なんか、はしごを見てたら、こういうものを作ろうって。あれが本当にインスピレーションの湧く瞬間なんだな、っていうのをね、感じました。はい。でですね、まあ、本当にここは僕の自信作かになったかなっていうふうに思うんですが、もう一箇所作ってある場所があって、
いつも見てくれてる方ならね、もうなんとなくわかってると思うんですけど、はい、ここら辺をね、こんな感じにしておきました。なんか聖なる場所みたいな感じにしたかったんですけど、竜王の椅子にしました。でね、こんな感じ。窓ガラスね。そして、ここのはしごはね、撤去しました。全部。はしご撤去した代わりに、こうやって、飛んできたりすることができます。あいつ何やってんだ?あ、そっか、ここで、さっきベル鳴らしたんだ。こうやってベルを鳴らすとね、NPC がまた来るじゃないですか。そうするとね、この滝の、この綺麗なね、水をこう、浸って降りてくるんですよ。それがまた可愛いんで、ちょっと見てみますか。シュッて落ちてきちゃう人もいるんだけどね。あ、ほら、スーって。ほら、スーっ。あっちにも降りてきてるね。ほら、ほら、ほら、ほら。降りてきた。着地。はい、まあこんなとこですかね。まあこういったのを見たり観察したりするっていうのはまたね、別の動画でやりましょう。せっかくこんだけ作ったんで。でね、これもプールになってますんで、まあもしかしたら NPC が泳いでくれたりするんじゃないかなと思っているんですが、あんまり利用してくれないか、やっぱり。まあ、次にやる場所って言ったらここだと思うんだよね。まあ、ここをどんな風な感じにしていくかっていうのが、まあ、まだ未定なんですよ。まあ、タイジの国できたらマルタみたいな南国風にするでもいいけど、マルタって結局またマルタの木みたいな感じなんですよね。そうすると同じ作りになっちゃうし、ガラリと変わった感じにはしたいんだけど、ここのね、ここを境界線に右と左で何か違う景色にしたいななんて思ったりもしてるんだけどね。ちょっと難しいね。今はまだ考えつかないかな。よいしょ。もう一度飛んで見てみて終わろうか。はい。いや、すごいよね。結構いいと思う。これ写真撮ろうかな。くっきり。キャラ表示、主人公なしでいいしょ。どう撮るか。引きで、引きで。まあ一応記念に取っとく。まあ消すかもしれないけど。ね、ごめんね、ちょっと今日は本当にもうこのゲームずっとやっててマジで疲れてる。マジで疲れてるんでテンションが低いんでごめんねってことをここにてお詫びしておきます。はい。まあね、僕は今ゲーム三刀流でやってて、
このゲームとモンハンと、まあ、動画とかではやってないんだけど、サムライド2っていうプレイ2のゲームをもう昔から僕やってて、定期的にやりたくなるんだけど、まあ、こんなところで言ってもせんなくことなんだけどね、まあ、普段使ったことないような刀を使ってね、遊んだりとかしてて、まあなんかね、いろいろやってる中で、まあビルダーズ、ここは仕上げたいなって思ってね、やってたんだよね。だから疲れちゃったんですよね。いい意味でだけどね、もう疲れた、やりたくねえってわけじゃなくて、疲れたけどやりたいみたいなね。なんで今回はちょっと笑いのキレもトークのキレもないんですけど、すいませんね。よいしょ、じゃあ終わろうかな。皆さんいかがだったでしょうか。生配信からね、こんな風に進化を遂げました。タイジの国風土ブロックエリアですかね。町にしようかと思ったんだけど、まあ、タイジの木ということで、周りはこうやって木にしておけばいいかなっていう感じですかね。まあ、以前ね、もうオナテンガ島で町づくりは一度してるんで、まあ、とりあえずやってみたいことを優先してやってみました。あ、そうだ、もう一個だけちょっとやらせてください。これさ、いや、これはね、本当にこの間遊びに行った配信者さんの動画を見て知ったんだけどね、これ火つければ燃えるわけじゃん。これをさ、こうやって集めてくるでしょ。これ集めて火つけるとこれダメージ与えれるんですよね。ほらほら、これは結構面白いなと思う。 NPC 使いの俺としてはかなり。またマグマとは違ったエフェクトで食らってくれるんで、ダメージを。ほらね、ちょっと見づらいけど、だからね、これまたいつかね、葉っぱを取ってくるときに、この燃えちゃうね、大木の樹皮っていうのを手に入れたんで、これ燃えちゃうんで、これを使いながら、これを使って住人たち燃やしてみようかななんていうのも今ね、予定して考えています。いつになるかわかんないけどね、やってみようかと思っております。はい、では今度こそ、終わりたいと思います。本当にね、生放送生配信来てくれてありがとうございます。そしてね、本当にね、コメントが来てくれて嬉しかったです。またね、チャンネル登録、高評価、コメント、モチベーションにつながっていくんでね、よろしくお願いします。で、今回はちょっと前もってこれ撮っといたんで、これをサムネにして終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また次に動画でお会いしましょう。